悲しみの向こう、片柳宏。6月3日。二人の使命。神様が導いて二人を出会わせてくれたのなら、それはこの二人でしかできないことがあるから。一人ではできないけれど、この人とならできる。その尊い使命を互いに支え合い、励まし合いながら果たしていくことができますように。